ず。マリーちゃん。師匠！話は聞かせてもらった。ロイドを巻き込まないという約束はなんとか果たせそうじゃね。ご心配おかけしまして申し訳ございません。この事件はなんとか自力で解決してみせます。うむ、じゃがなぜ水晶を井戸に沈めたのかのマリーちゃん。年甲斐もなく驚いてしもたよ。よくぞ踏みとどまったとねぎらいに瞬間移動したら井戸の中だったんじゃからな。それは何と言いますか、込み上げる劇場に逆らえず、つい。わしは怒ってないぞ。ほぼ10回に1回の割合で語尾ににゃがつく呪いをかけといたからな。それと建国祭の時のロイドはわしに任せい。ロイドお祭りデートの計画を立てるわい。